漫画家の手塚治虫さんも泊まった文京区本郷の老舗旅館朝陽館本家が今月いっぱいで廃業することになりました。かつて旅館街として栄えた本郷地区では旅館が次々と消え、マンションが立ち並ぶ町へと変化しています。本郷地区の一角に佇む朝陽館本家は1904年明治37年頃に創業した老舗旅館です。4代にわたって引き継がれてきた建物には至る所に遊び心と工夫が凝らされています。2つとして同じ部屋がないっていう形。全部違うんですか？全部違う。旅館を案内してくれたのは4代目の種田盛孝さんです。45ある客室は引き戸から天井、床の間まで全て違う作りになっています。種田さんの父で3代目の森弘さんが関東大震災や東京大空襲を耐え抜いた建物を戦後手に入る資材を集めながら改築してきました。物はいいんだけど半端なサイズで使いにくいものとかを安く譲ってもらっては工夫して作ったって言ってますんで。松竹梅の細工が施された窓、洗面所の足元に敷き詰められた石、ところどころ花模様になっているのは若い職人と3代目のちょっとした遊び心だといいます。地下には大きな石を積んで露天風呂のような気分が味わえる大浴場を作りました。宿泊客の中にはこんな人も。こちら蘭の間は漫画家の手塚治虫さんが使っていたという部屋です。缶詰状態で漫画を描いていたといいます。朝陽館の周りに出版社や印刷所があったことから昭和30年代頃、手塚治虫さんが原稿を書く部屋として使い、20日ほど続けて泊まったこともあるということです。この創業100年を超える旅館の歴史に幕を下ろす理由とは。長年付き合ってお願いしてた業者さんが、やはり高齢化とか後継者がいないということで、次々と廃業されて、でそれでうちの方のメンテがなかなかこの先難しいなということが見えてきたのが一番大きい理由ですね。改築を重ねた建物は以前工事を担当した業者しか直せない箇所が多く、数十年前と同じ資材を見つけて補修することも難しくなってきたといいます。もう今やこの場所ではうち一軒になってしまいましたし、街の景色っていうのは変わってますね。東京大学がある本郷地区は学生の下宿街から旅館が集まる街へと発展し、昭和の初め頃にはおよそ120軒が並ぶ旅館街となりました。3代目の森弘さんは旅館街が修学旅行や観光の宿泊客を中心に栄えてきたと語ります。温泉地やなんかと違いまして、旅館が点在してたと、発展した理由っていうのは、泊まる場所があったということと、環境が良かったと、上野東京が非常に近いんで利用されたんじゃないかと思います。朝陽館の周りにも多くの旅館が営業していましたが、後継者不足や建物の老朽化などで次々と廃業し、現在本郷地区に残っている旅館は5軒ほどになりました。昔の携帯の旅館というのはほとんど消えたんじゃないかと思います。寂しさはあります。そういえばここに大きい旅館あったよねってこうちょっとでも思い出してもらえるとありがたいなと思います。今月いっぱいで100年以上の歴史に幕を閉じる朝陽館。跡地には高層マンションが建設される予定で、マンションの入り口には
徴用館の灯籠や石を生かすことも検討されているということです。